プロデビュー前のアルバイトですけれども、僕は、チェーン店の居酒屋で働いてました。そこの居酒屋の夜のシフトに入っていたので、起きて、まあ、少しダラダラして、練習に行き、何時ですかね、6時、7時ぐらいに練習行き、9時ぐらいに上がり、それから夜の居酒屋のシフトに入っていました。ただ、体内サイクル、体内時間が狂うので、狂うというか夜のサイクルになるので、トレーナーからは別の仕事を勧められていました。それでも僕はデビュー戦まではそこの居酒屋の夜のシフトに入っていました。ただ、デビュー戦で負けて仕事を変えました。その時のジムの会員さんが電気屋さんの社長だったんですけれども、その方が人手が足りないということで、トレーナーが僕のことを紹介してくれて、それから何年間ですかね、5年間、4年間ぐらい、はい、電気屋さんでアルバイトをしました。エアコンをつけるのを手伝ったり、あとは、そうですね、一番辛くはないんですけど、大変だったのは、その時に地デジの切り替えが進んでいたので、真夏にアンテナを立てるために屋根に登ってアンテナを立てるというのをやってたんですけど、もういくら水を飲んでも飲んでもご飯を食べても体重はどんどん減っていき、まあ汗で流れてるんだと思いますけど、その時にはやはり体重も増えないで体力的にも辛かったですけど、まあ当たり前のことだと思っていたので、そのやめようとかそういうのは思わなかったです。そこから、そうですね、電気屋さんのアルバイト始めて、そこから負けなしで、日本チャンピオンになり、東洋チャンピオンになったので、私にとってはそこの高原電機という電気屋さんがパワースポットです。日本のチャンピオンになっただけでは、ファイトマネーだけでは生活がギリギリなので、まあボクシングに集中するため、定期的に、休みは取っていました。ただその休みがやはり多かったっていうのもあり、一緒にまあ他の後から同じジムの選手がアルバイトに参加し、まあその休み二人交互でやっていたので、まあボクシング集中するため日本チャンピオンになって東洋太平洋を取るぐらいですかね、取ったぐらいでアルバイトを辞めてボクシングに集中しました。かっこよく言えば、ボクシングに集中するためだったんですけど、やはり実際は、休みが多かったので、そこで優遇してくれて休みを取らせてくれるので、そういうのが申し訳なかったっていうのもありますし、同じ職場で働いていたボクサーに、僕のシフトを渡してあげれば、安定的にできるなと思いました。ただ、人手が足りない時だったりは、定期的に入っていたので、定期的じゃないですね、単発的に入っていたので、はい、それから今でもお世話になってます。その、アルバイトを辞めて、やはり、安定的な定期、収入は、少なくなったんですけれども、やはり辞めてよかったこともありまして、辞めたからこそ、自分の時間が、増えました。そのために、僕はその時に東洋太平洋を取ってから WBC 総会にも参加する時間ができ、まあ仕事がなかったので、長い休みを取れたので、そういうのにどんどん積極的に参加し、自分の名前を、いろんな海外の方に知ってもらうチャンスを作ることができました。やはり仕事をしていると時間を作れないので、まあボクシングは強いだけでは、できません。やはりどれだけ自分の認知度を増やして知ってもらうか、そういう人に僕のことを知ってもらって試合してもいいなと思わせるっていうのも大切なので、今でもやはり生活は楽ではないですけれども、そういう時間を作らないと今のボクシングが中途半端になると思って、はい、そこは集中してやっています。また東洋太平洋タイトルを獲得後、パーソナルトレーニングなども始めました。まあ今まではボクシングでパーソナルトレーニングをやって、ボクシングファンの方以外には、他のジムでやってるプロボクサーだったり、
まあ、サポートしているところの社長さんに定期的に指導する、運動指導をするっていう形もしていましたね。今はデビュー前のみさこのボクサー志望、プロボクサー志望に教えて、しっかり、まあ、一発でプロボクサーになってもらい、プロテストを受かってもらい、初勝利というところを目標にしてやっています。まだやはりこういう現状なので、試合の目処は立たないです。それなのでやはり生活の基盤はしっかりしなきゃいけないので、まあ、ボクシング一本でやっているので、やはり収入面が少ない分ボクシングだけでできなくなると思うので、まあ、パーソナルトレーニングが増えなければ、まあ、どこかでちょっとアルバイト探そうと思っているので、その時には誰かいいアルバイトさ紹介してください。それではこれが小原啓太の職歴。ありがとうございました。